膜がこの上下に移動できるね、空間があればあるほど呼吸が、最大吸気ができる、最大呼気ができる。最大吸気ができて最大呼気ができるってことが、いわゆる配管とか外装につながっていくんです。大きく膨らむから全部縮むことができて、そこが外装とか配管になっていくんですよね。動きを作る。なので、横隔膜が上下に、可動できる空間を作るためには、このエロンゲーションというね、このまっすぐの姿勢を保っていく。こういったこともね、必要になっていきます。